はい、福井支部4587の木田峰幸です。よろしくお願いします。お願いします。最近は別にこれと言ってないですけど、まあ晴れてれば子供と公園行ったりしてますかね。はい、小1と1歳半です。1歳半の子はなんか公園で滑り台滑ってなんかゲラゲラ笑ってるのを眺めてるって感じですね。そうですね、可愛いですけどじゃじゃ馬ですね。はい、昔はもう独身の時はもうそうですね、ドライブ行ってそのまんまパチ屋に入るっていう流れでしたね。まあ海が好きなんで海を見に行って30分ぐらい眺めてからパチ屋っていうだけです。はい、もうすごいのんびりでしたね。はい、福井のがやっぱり寒いですね。はい、いやもうやっぱり寒いのが苦手なんで、もうどこ行っても寒いです。はい、寒いの苦手なんですか。もう大嫌いですね。はい、地元でも大体どの設備も暖かくされてるんで、こっちよりかはなんだかんだ大丈夫なような気はしますけどね。はい、毎日上げてるんですよ動画を。はいはいはい、上げてるんですけど、今日までちょっとミネさんの動画を3本上げてまして。ミネつながりなんですか。そういうことなんですね。一緒しましたね。はい、どうでした。いやもうわけがわかんないですね。はい、なんか試運転とかしれっと見てますけど、すごいとしか言いようがないです。はい、同じ乗り物やとは思えないですね。アピールポイント、今節飛んでないですけど、バナレは飛ばそうと思ったら飛ぶと思います。そうですね、ガマゴリはもう好きなんで、はい、しっかり今ちょっとここまで調子悪いんですけど、あと今日と明日となんとか巻き返したいなと思います。はい、一層でも船券絡めるよう頑張ります。応援してください。おう、まあ、ミネさんだったら勝ち釜って。あ、じゃあミネさんに習ってこれかな。アロハで勝ち釜。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ちょっと聞き忘れたんですけど、はい、髪が目立ちますね。目立つんですけど、なんか色が汚いことになってるんで、どうしようかなと思ってます。いや、1月の中旬にして、に金髪にして、その後紫入れて落ちてきた状態です、今が。あ、紫を入れて落ちてくると緑になる。なっちゃいましたね、僕は。多分黄色の色素がまだ残ってたんじゃないかなと思うんで、いやもう30にもなっちゃうんで、おとなしくいこうと思います。はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。